ームの皆さんとまた戦うことになるとは。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あの子は選抜というだけあって、中隊長の3人も抜きんでた戦車乗りと聞いている。あら、かわいい戦車たちね。ちょっと心苦しいけど、せめて一瞬で勝負を決めましょう。すぐ終わったらごめんね。いえ、これぞ我々千葉さんが待ち望んでいた試合であります。楽しみであります。え、ここで勝てば千葉さん魂を広く世に知らしめられます。どういうこと？知らないの？全国大会の初戦で黒森峰と当たると決まった時、あの子たち万歳三勝したそうよ。え？なんで？あの子たちは相手が兄弟であれば兄弟であるほど戦意が上がるみたいなのよね。どうしてそうなるのかしら。さあ、晴れの舞台だ。突撃するぞ。各員踏んで努力せよ。ルールは特別なものとなっているから注意してね。私、さまざまな可能性を。それでは試合を始めます。突撃するしかないかと。敵車両発見であります。お互い敵の情報が届いたぞ。全身角度が悪い。行きますか。どうぞ。行動不能。撃破された？大丈夫か？
あまり聞いていないようだ。当たれうじゃ、完了。装填完了。敵車両を捉えたぞ。当たれ。相手は大ダメージを受けた。うじゃ、完了。装填完了。私たちの負けね。大変多くのことを勉強させていただきました。ありがとうございました。あなたたち本当にボコみたいね。いくらやられても突撃してくる。突撃は我が校の伝統ですから。いい伝統だと思う。戦車の性能に物を言わせ力押しするだけの戦いなんて面白くないから。なんとありがたきお言葉。光栄であります。隊長、負けたのに上機嫌ね。あの子たちを気に入ったのかしら。まあ変わってるけど面白そうな子たちだしね。あの子たちも隊長の友達になるのかしら。隊長に変わった友達が増えちゃうのも困るわよ。そうか。また今度試合してくれる？もちろんです。こちらこそぜひよろしくお願いします。準備はいいか？